注意ください。25番線から12時43分発、光468号東京駅発車です。ご利用のお客様、お近くのドアから車内へお入りください。お見送りのお客様、柵から離れてお見送りください。3号車、7号車、15号車、グリーン車の出演ルートは10号車にあります。電車は16両編成です。この電車は途中、京都、名古屋、新横浜。車内へお入りください。車内へお入りください。25番線光号